認識だったんですけど、なかなかね、あのはっきりした娘でありまして、あの晴れ着とか式典とかもうそういうの一切無用っつってですね、もうあのいつもの通りに百均ショップでバイトしてましたけどですね、そんな成人を迎えた娘がおります。じゃあ何もね贈るものがないんで、つって結局ね、いつものように歌を書くわけで、親父はですね、ちっちゃい頃はですね、あの、あ、私の歌だなんてね、父ちゃん歌ってなんて家でねせがまれたもんです。で妹はですね、お姉ちゃんの歌ばっかずるい、私の歌作ってなんてね作ってあげてね、ちょっと涙ですよね。最近はね、あの歌わないでくれるって言ってね、なんか勝手に歌わないでくれる、ちょっとなんか聞いてて辛くなってくんだよとか、ね、今のところ厚美さんカットしてくださいね、今のところ。はい。まあせっかくね成人式ですから、いいじゃないですか、親父が歌を作ったってね。さだまさしほどじゃないでしょうね。本当ですよ。一つね、最近ショックだったことがあってね、五十嵐さんってね、MC だけはさだまさし並みだよってね、それ褒められてんだからだよね、もうやめてくれって言うんですけど、娘のことを歌いました。20年目の親子。これあの、今日はバンドでメンバーでやりますけど、レコーディングでは僕のギターと、あと今日来てくれます鈴木周平のギターと、あと梅ちゃんのコーラスのみで、構成された曲になりますので、今回のアルバムっていうのはライブと全然違います。ライブと違うサウンドになってますので、あの楽しみにしててください。あのアイリッシュバンドとのライブレコーディングも控えたりしますんでね、とても不安がってる2人がいますけど、楽しくね、気持ちよくやれば、そうですね。気持ちよくやります。20年目の親。Yeah. あんなに眩しい夏の朝を忘れるはずもない、助産院に二人を置いて、徹夜明け一人で借家に帰る朝、まずは冷蔵庫から瓶ビール出して、一人で乾杯さ、こんなにうまいラガーは初めて、続けて大瓶2本飲んだんだ。あれからもう20年、君がもう20歳、嬉しいような謝りたいような僕がいる、どれだけ思い返してもない、家族のために我慢した覚えがない、何を求められているかより、いつだって自分の気が済むように、背中を見せてりゃ大きくなるさ、親父の自由を感じてくれるさ、いつしか同じもんが嫌いなはずだと、同じ方へ歩いているんだと、君は君の目で背中を見ていた、そっちの方へは行きたくないと避けながら、
が君の道を歩めるように寂しくたっても甘えない、人になってゆくように、家族になってゆく、あるべき姿の形を誰にも決められない。あれからもう20年、君が二十歳になる、嬉しいような